こんにちは、翔太です。今回は9月14日の、キングダム発ニオンクロスとダークロードの更新情報について、全部話していこうかなと思います。で、まずは、テラベンアクアが来たんで、それの性能解説からやっていこうと思います。で、このテラベンアクアなんですけど、なんか SB 復活の上位互換とか来るのかなと思ってたんですけど、そういうわけじゃなくって、正直言います。この3体取る必要ありません。で、強いて言うのであれば、ベンテスを取るのがいいのかなと思います。で、なんでかっていうとですね、めちゃめちゃ強いんですよ。強いことは強いんですけど、オリジナリティがないんですよね。まずテライラストバージョンなんですけど、あ、テライラストバージョンじゃない、テライラストって書いてある。テライラストなんですけど、最大攻撃力が5494。まあ高い。めちゃめちゃ高い。で、アビリティが一旦パワー属性のメダル攻撃力プラス1万。で、バフでバフがパワー属性完備してますと。で、カウント減少なしの13連続アタック。で、消費アビリティが3と。で、アビリティゲージが9、あ、えー、アビリティバイズが95.76倍。で、SB に関しては、一旦、パワー属性のメダル攻撃力プラス12000。で、パワー属性のバフデバフ完備。で、ゲルト320%。まあ、強いんですけれども、これだとリクの方が強いと思いますし、多分こういう性能のメダル、これからいっぱい出てくるんで、アビリティでプラス1、攻撃力プラス1万。で、スーパーバーストでプラス1万2000みたいなメダル、多分これからどんどん増えていくと思うんで、わざわざここで取る必要は正直言って全くないと思います。で、しかも10回確定なんで、まあ、10回引くかっていう話ですよね。まあ、ただ、今回はちょっとこの応募券のメダルと、SB プラス以上9は確定なんで、まあ、そのガチャの得点としてはいいので、それ目当てで引くのはありかと思います。で、次、ベントスですね。このベントスに関しては、アビリティに弱点特攻がついているんで、取るのであれば、ベントスかなと思います。ただ、多分、こういう系のキャラもこれからどんどん増えていくと思うので、今取るのであれば、リクかベントス、どっちか選んであげて、弱点特攻、ベントスかテラか揃えてあげたら、テラじゃない、ベントスかリクか揃えてあげた方がいいと思います。リクとベントス1枚ずつ取るのであれば、どっちか2枚取るのをお勧めします。で、ベントスイラストが最大攻撃力5770。で、スピード属性の攻撃力一旦1万アップ。で、スピードのバフでバフ完備していて、カウント減少なし13連続アタック。できると、消費アビリティは3で86.52倍出ます。まあ、ただ、弱点特攻なので、まあ、マジック属性相手には3倍近いダメージ出ると思われます。で、スーパーバーストに関してはスピード属性のメダル攻撃力プラス12000。で、スピードのバフデバフ完備。で、320%ギルドアップします。続いてアクアイラストですね。まあ、一番攻撃力が高い5831なんですけど、このキャラは PVP 向けですね。まあ、ただ、わざわざこのキャラである必要はないような気がする性能なので、まあ、私は取る気はありません。一旦マジック属性のメダル攻撃力プラス1万。で、マジック属性のバフでバフ完備。で、カウント減少なし。で、ガード貫通が30%ついているので、まあ、PVP ではダメージ出していきやすいんですけど、マジック属性なので、最近もうマジック属性、アタッカーであんま使わないですよね。PVP では。なので、まあ、いらないかなと思います。で、マジック属性の、100%反射と次のメダルマジック属性化がついてます。次のメダルマジック属性化、個人的に結構邪魔だと思っているんで、なおさらこのキャラを取る必要は私の中ではないですね。で、4連続アタック。アビリティ消費算の84.84倍となっております。で、スーパーバーストがマジック属性のメダル攻撃力12000。で、マジックのバフデバフ完備。で、ゲルト320%アップとなっております。
なんで、まあ、取るとしたらベントスですね。ベントスか、前回来ているですね、こちらのリクですね。リクの方が高いですね、攻撃力。なんで、私はリクを2枚ぐらい取ろうかなと、個人的には思っています。で、ここからまた順番にやっていくんですけど、ストレリチアの記念メダル配布があります。で、これが、こちらの絵をですね、色を塗った後にメダル化する予定で、この後、ロクサスとリアとシオンのイラストも来るんですけど、なんでバーなんやろ、テラベンアクアは。今来ている5周年のメダルですね。ソラ、リク、カイリ、テラベンアクア、ロクサス、リア、シオン。このうち3枚。どれでもいいので3枚持っている方が配布対象です。私、空引いてたら帰り出たんで、もうすでにこの条件満たしています。で、対象のメダル3枚ごとに以下のセットをプレゼントします。SB プラプラのストレリチア1枚と覚醒メダル30枚。なので、まあ私は多分2セットぐらい、6枚ぐらい取ると思うので、2セットぐらいを、目指してやっていこうかなと思います。あ、で、性能出てますね。ストレリチア、アップライトマジック属性を予定しています。おお、強よ。めちゃめちゃ強いですね。これは普通に欲しい。ストレリチア最大攻撃52,13で、一旦アップライトメダルの攻撃力プラス12,000。で、バフ、デバフは光ですね。闇はついてないですけど、光の、全属性のバフ、デバフついています。で、ギルト、プラス 230%、ゲージ4回復、HP 最大回復、カウントプラス2、6連続アタック。めちゃめちゃ強いですね。HP 最大回復がついてるのが、かなり魅力的です。ゲージも4回復するんで、アビリティ消費1なので、まあ3は絶対回復しますね。で、火力も 84.84 倍と十分出ると。で、アビリティで攻撃力12,000。これは唯一無二ですね、今のところ。で、スーパーバーストでもアップライトの攻撃力プラス12,000がついていて、こちらのバフデバフは属性はついてないんですね。光攻撃力と攻撃力15段階、光防御、防御力15段階段がついています。で、ゲルト 330% なんで、ここがある意味最大ですね。さっきまで 320% だったので、この 330% めちゃめちゃ強いと思います。ストレリチアが、まあ、ぶっ壊れってわけじゃないですけど、新しいバフメダルとして光属性のバフメダル、としては十分強いですよね。1体で3万6000一旦で漏れるのでかなりいいと思います。はい。で、まずスキルボードがやってきます。で、スキルボード、私ですね、最近ちょっとルクスメダルを作っていて、ルクス2の、スキルがちょっと欲しくなってきてるんで、これを開けるかもしれないですね。A はスキル関係の、スキルと、ガードアップ XL3100% がついているんで、まあ、ルクスを稼ぎたい方にはかなりおすすめです。最近、ルクス2、アビゼロ、あと XL5 とかも出てるんで、かなりおすすめですね。で、シンプルに、火力を求めたい方は、B を上げてもらえばいいかなと思います。B はもう最新のアタックアップ XL10 のアビ0とかアビ2とかそういうのがついているんで、しかもアビプラ&アタックアップ、アタ XL100% とかもあるので、まあ、エネミーを倒したい方は B、A で、ルクスを稼ぎたい方は A っていう感じで開けてもらえばいいと思います。で、まあ、昔出たですね、懐かしいですね、空と帰りのアバターが来るんで欲しい。もうアバター目当てですね。スキルとかはもう使いにくいスキルになっているので、この空と陸の、空と帰りのアバターが欲しい人は開けてください。で、次に5周年応募メダルを集めて、セブンプリンズのメダルを手に入れようということで、さっき言ってた応募メダルですね、が、ここで出てきます。
黄金メダルを集めた枚数に応じて5周年記念メダル、セブンプリンズをはじめ豪華報酬をプレゼントいたしますと。で、今週いっぱい、あ、違う、1ヶ月ですね、10月12日月曜の11時頃に集計するので、まあ、それまでに集めておきましょう。で、報酬内容はこちら。10枚で、グレーププリン、専用隠しメダル30で、剣翼神秘の魔石各5個。ああ、すごいですね。20枚で、バナナプリンが増えて、魔石が10個ずつになる。で、30枚でウォーターメロンプリンが増えて、魔石15個ずつ。あ、で、ギルト10のサブスロ専用メダルも来たりしますね。で、40でストロベリープリン。で、アップライトのマジックとヤム属性のマジックのサブスロと、魔石20個ずつになる。で、55でメロンプリンが増えて、サブスロ増えて、魔石25個。70でオレンジプリンが増えて、サブスロ増えて、魔石30個ずつ。85でチェリープリンが増えて、あ、これまだか。サブスロメダルが増えて、太陽の魔石が増えて、魔石が30個ずつになる。で、100ですね、これ。あ、まだま、110までありますね。100で、称号セブンプリンズとセブンプリンズが手に入って、サブスロ増えて、月の魔石が増えて、魔石が30個。魔石は30個ですね、最後まで。はい。で、110で、あ、セブンプリンズのステータスボーナスが来るんですね。で、サブスロも、ギルト10サブスロ専用メダルも全部来ると。ギルト11そろそろ来ないんですかね。来ると思ってるんですけど、もうだって私、そろそろサブスローギルト10単色キーブレードでも埋まりそうなので、正直言って、そろそろギルト11来る気がしますね。めっちゃ強いな。まあ、配ってもらえるっていう意味で強いですね。まあ、攻撃力49,158なんで、低めではあるんですけど、まあ、リバースメダルの攻撃力プラス1万一旦ついていて、闇攻撃力、全属性攻撃力15段階アップ、闇防御、全属性防御15段階ダウン。で、5連続アタックで消費が4の85.68倍になっています。で、一旦リバースメダルの攻撃力をプラス12,000できると、自分の闇攻撃力、全属性攻撃力15段階、闇防御、全属性防御15段階ダウンできると300%がスーパーバーストでついています。まあ、もらえるのであればまずまずの強さですね。で、ここから下は、まあ、そうですね。まあ、似たり寄ったりですね。各属性の、まあ、似たり寄ったりな、リバースの攻撃力プラスバフのついたキャラになっています。まあ、ただ、使わないですね。使えるのは、セブンプリンぐらいだと思います。セブンプリンも多分、ガチ勢の方からしたら、使えないかもしれないですけど、まあ多分今回の5周年記念でアップライトのメダルの強化がとんでもないんですよね。アップライトメダルばっかり来ると思うんで、なのでリバースの星にはなってくれると思います。で、今週の収課金についてなんですけど、まあ最初に言っておくと、収課金はしましょうという話になります。こちらですね。ごめんなさい。先にこちらを話します。1日限りの無料ドローがやってきます。で、先週もやったんですけど、月曜限定のプレミア無料ドローが来ます。で、応募メダルが、まあ、早速10枚手に入ると。で、ドローチケットが100枚。私まだギアとナンバー25取れてないので、ドローチケットもらっていこうと思います。で、記念アバターのアクセサリーゲットで、魔石100個が100個ずつ、計300個手に入る。で、ルクスニアビニアタック XL6。はい。私、今、ルクスやってるので、このスキル確実に確保していこうと思います。で、無料ガチャは、まあ、このあたりのキャラクターが1枠確実に出るっていうところで、まあ、そうですね。もう、私、最近、ソラストライクフォームが推しなのです。それを狙っていこうと思います。で、
今週はモーグリショップ500ジェールになっていますね。なんでちょっと100ジェールではないものの500ジェールで欲しい覚醒つけていきましょう。はい。で、まあ、アバターとしてはクリティカルラックがプラス6つくやつみたいです。で、まあ、今来たイベントがですね、まず、まあ、ボーナスジュエルについては先ほど話しました。で、本日ログインすると1万ジュエルもらえるので、もらっておきましょう。で、デイリーミッションで黄金メダル最大21枚もらえるみたいなので、まあ、どういったミッションかはまだわかりませんけど、黄金メダルやっておきましょう。で、ハイスコアイベントがやってきます。ここでも黄金メダルとか来ますね。で、久々に13期間に挑めが来ます。で、ここでドローチケット最大50枚って黄金メダル最大10枚もらえるので、やっておきましょう。で、本日ゲリライベントが来ていて、ドローチケット10枚、神秘の盤石20個が手に入れます。で、今週豪華報酬レイドイベントがあるんですけど、あ、超級追加って書いてあるな。なんやろ。ドローチケット最大30枚。で、応募メダル最大10枚もらえるんで、まあ、できる方は、なるべく、今週はやるようにしましょう。で、超級か。ちょっと楽しみですね。はい。で、ユニオンクロスの方では、ドローチケット最大20枚、応募メダル最大10枚もらえるんで、まあ、こちらも、やっておきましょう。まあ、いろんなところにドローチケットと、応募メダルのイベントが散りばめられているので、忘れないようにやっていきましょう。はい。今、ミッション確認していたんですけど、5周年、特別キャンペーンということで、ユニオンクロスをクリアする、3回クリアするとドローチケットが5枚。で、レイドボスを3体撃破すると5周年メダルが1枚もらえるので、まあ、ユニオンクロスとレイド、毎日3回ずつやるっていうのを忘れないようにやっていきましょう。はい、それではユニオンクロス側で最後にプレミアム無料ドローを引いていこうと思います。まあ、空ストライクフォームが出たら私としては、なかなか嬉しいですね。ソラ、友達が守るものがいるから。おお、出た。ちょっとぼーっとしてました。油断してました。やった。ステボストライクフォーム出た。懐かしいですね。この辺とか。はい。それでは、ああなかなか。豪華そうですね。まあ、ちょっと私は次回、こちらのリックを引いていこうと思っているんで、よろしくお願いいたします。で、私、あれですね、こっちのベントス引くんじゃなくて、こっちのベントス引きますね、とりあえず。それではちょっとダークロードの方の解説に移っていこうと思います。はい、ダークロードなんですけど、めちゃめちゃしょうもないですね。ユニオンクロスとはえらい違いなんですけど、日替わりで、クエストに以下のエネミーが出現するようになるので、ミッションボードからカードドローチケット、プレミアムクエストキー、クエストキーを守りなどを手に入れましょう。月水金日が風カバー、火木土がトルネードステップが出るようになるので、そちらを倒して、ミッションをクリアしていきましょう。まあ、一応ミッションも見ておきましょうかね。アイスフィストが、関係がここにあって、デイリーミッション、これか。風カバー、なるほど。デイリーイベントミッションと言いながら、これ多分2日で終わりますね。風カバー150体とトルネードステップ100体倒せば終わりですね。すべてクリアすることができるんで、まあ皆さん、忘れないようにやりましょう。ちょっと長くなりましたけど、これで、今回の動画を終わりにしようと思います。これからもユニオンクロスとダークロードの動画をどんどん上げていくので、もしよければ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。